こちらはどうやって？いや、友達の紹介なんですけど、もうすごい誠先生が上手で、もういいよっていうのを聞いてですね、はい。なるほど。で、今回は矯正をされた。そうですね、はい。なぜ矯正しようと？そうですね、もう昔から思ってたんですけど、なかなかそういうタイミングとかもなかったんで、もう、で、まあまあ、ちょっと体のバランスっていうのがなんかちょっと悪くて、頭とかもすごい痛かったんですよね。でやっぱ歯並びも大切っていうのを聞いててですね、で、うん、もうすごい上手な先生がいるよって言って、うん、誠先生を紹介してもらってですね、はい。そのやっぱりコンプレックスとかがあったとか。そうですね、やっぱり口元っていうのはやっぱり大事ですよね、うん、だから喋るのみんな喋るんで、やっぱりそういう会話とかするときにやっぱりね、やっぱり綺麗な方が、うん、いいと思って、はい、思い切ってですね、はい。なるほど、はい。今回誠先生と出会えてどう思われますか？いやもうなんかやっぱり矯正って言ったらなんかすごい頭痛くなったりとか、もうなんか歯を抜いたりするんで、もうなんか不安がいっぱいだったんですけど、いやでももう全然本当に痛くなくてですね、もうそれは本当びっくりしてますね。なんかで、もう本当に上手だなっていうのが、なんかやっぱりなんか歯を抜いたりするとなんか痛いとかなんかあるじゃないですか、不安が。でも全然そんなのがもう全く痛くなかったんですよ、抜いても。やっぱり上手な証拠だなと思って、本当にみんなに伝えたいなと思いました。